じゃあ、じゃあ、お花見日和ということで、お花見日和ということで、4月の7日、ちょっと遅めの桜が満開となってます。はい。まあ、近くに大宮公園って大きい公園がありまして、はい、そこにはすごいたくさんの人がいらっしゃるんですけど、あの盆栽町にも、桜が有名な場所がいくつかありまして、うちの駐車場の前にも桜木があるので、今回は桜をバックにちょっとお花見気分でやってみると、やっていきたいなというふうに思います。ただあの道路のすぐ横じゃないですか、はい、声ちっちゃいなと思って、あ目立ちますねちょっとね。そうですね、ちょっと恥ずかしいですけども、はい、ストリート盆栽っていう、ストリート盆栽ですね、はい、ちょっと通行人の人が映っちゃうんで、はいはい、やっていきたいと思います。今回なんですけど、うん、心拍をちょっとやっていきたいと思います、はい、ちょっと心拍続いてますけども、今回はこのひょろひょろっとしたこの屈折したこの動きのいい心拍をやっていきたいと思います。でこの木の特徴としましては、細幹なのにこうやって不規則に下から上に向かって動いてるこの幹味ですね、うん、が、特徴の木になります。どっちかというと豪快な木ってよりかはしなやかで、まあ、ちょっと色気のある雰囲気のある木なので、その木の雰囲気をより、出していくような手入れをしていきたいなというふうに思います、はい、今この木はですね、こちらが正面で皆さんから見て、右流れですかね、はい、になってるかなというふうに思います。ただこの文人っぽいしなやかな動きの、木に対して少しやっぱボリュームが多いですよね、うん、この木の細さがただか弱く見えてしまうというか、細くしなやかに見せたいところも なんとなく強調できないので、はい、そういうところを活かしたような作業をしてあげようかなというふうに思います、うん、まあ、印象の話で言うと全体的にこうどっしりとして構えすぎてるんですよ、うんうん、泳ぎのような形で、あとはこの鉢が少し、まあ、若干重い印象ですよね。だから今回の作業は、枝を抜いて鉢を変えると、うん、そういうような作業をやっていきたいと思います、はい、まあ、枝を抜くといってももう単純にこれを抜いちゃおうかっていう話ですね、うん、そこのねシャリがいい、かっこいいから、ここのシャリをより見せたい、この板引きのシャリを見せたいのと、うん、流れがどうしても右に行ってるのに左に少し下にありすぎて重すぎる印象になってるんですよね、うん、これを抜いてあげるだけでもだいぶ印象は違うかなと思いますので、これをまず抜いて、陣にしていきたいと思います、はい、でこの木は今現在針金がかかってます、うん、なので、針金はそのままにして上はそのまま生かしたまま、うん、やっていきたいと思いますので、もうちょっとバッツリ落とします。でここに陣が必要かなとかって思っちゃうんですけど、うん、まあ陣を、ね、切るのはいつでもできる話なので、まあ、とりあえず残して、切っていこうと思います。で今ちょっとね横着してこのまま切ってますけど、なるべくは針金は取って切った方がいいですね、うん、ハサミ傷つけちゃうので、はい、こんな感じですね、はい、そしたらこれを陣にしていきます。これだけでもだいぶ、うん、見た目の印象が違うと思うんですよね。そうですね、だいぶ軽い印象になったと思います、うん、でより流れも強調してきたんで、まあ、その上に枝ありますからね。そう、それを今日の作業としては、うん、これを切った中で、まあ、若干上の枝を少し下げたいなっていうふうに思ってます。それでももっと枝少なくてもいいかなとか、そうですね、思ってますね、うん、この細さなんで、うん、うん、この車かっこいいですね。誰んだろうな、ワイパーが取れてること言っていいですか？ワイパーが取れて手でワイパーを動かしてるんで、はい、あとはエンジンが温まりすぎると回転数がおかしくなるっていう、うん、致命的な、まあ、でもそれはねゆくゆく、うん、なんす盆栽やってなかったらその発想にならなかったかもしれない。あこの商売やってるから長く待てるというか、うん、自分でねお金貯めてそのお金でだんだん良くしていくっていう
楽しさがあるじゃないですか、ね、車が成長するわけじゃなく、そうそうそう、人が成長して直していくと、そうそうそう、頑張って稼がないと、そう、なんかもう欲しい車だから、欲しかった車だから、うん、新しい車はもちろんねハイエースとか買うかもしれないけど、多分ないと思うんですよこの先あんまり、うん、買うことが、うん、こういう車買わない、いつか乗れてないなくっていう車に乗れちゃったから、そうそう、おじいちゃんになってから乗る。じゃあこれジンにしていきます。はい、でもう今すごい水吸ってるので、うん、もうこうやってやって すぐめくれちゃう、すぐめくれると思います。やっとここでこう幹をですね挟んで、木質部分と水吸いに隙間を作るイメージで潰していけばペローって簡単に抜けていくので、うん、うん、気持ちいい。ららなかなか冬場だとねこういう風にいかなかったりするんですけど、ね、あ結構そっちの元まで行っちゃってる。うん、説明しよう。この枝地にしました、はい、でちょっとまだ残しもあるんですけど、まあ、ちょっと後で綺麗にするとして、はい、ここのシャリのところがですねそのままここに繋がってたんですね、うんうん、なのでちょっとこの辺りぐらいまでシャリを磨い、削っていって、はい、でうまくつなげようかなというふうに思います、うんうん、なので今ちょっと彫刻と思ってきたので、はい、そういうような作業をやります。はい、こんな感じでシャリができました。ちょっとこの部分見ていただきますと、もともと枝だった場所なんですけど、ここね枯れてたんですよ、はい、で水吸いじゃなかったので水吸いをペロッとやった時に取れなかった部分なんですね。なるほど。もう木質化しちゃっていてなのでこの辺は後で、まあ、彫刻刀とかそれか機械使って削っていこうと思うので、はい、これはまた後でということで、実際ここができましたっていうようなところですね、はいはい、で今度はこの上の枝を少し下げたいなと思ってます。枝先だけでもちょっと下げながらここに棚の空間を作ってあげて、いきたいなというふうに思います。これじゃあもう一本針金かけて、いやもうそのままですね。曲がるんだ。はい、裏枝もやってるんですか。ちょっと全体調整してます。全体調整暴れてるんで、うん、今は整えた感じですか。整いました。整いました、はい、盆栽とかけまして、はい、ちょっと額が出ますこういう感じですかね。ここは抜けてで若干下げました。はいはい、で棚ができたような感じですかね、うん、そうしたらこのような形で今度は植え替えをしていきたいと思います、はい、なのでちょっと場所を移動して、うん、いつもの風景で終わりましたいと思います。じゃあ行きます。はい、はい、飛んだの今あ、いつもの場所に戻ってきました。はい、先ほどちょっと手入れした心拍ここにあります。で今度植え替えするときにですねこの動きとか細さを出したいのでちょっと華奢なようなこういう丸鉢に入れたいなと思いまして、はい、用意してみました。はい、これ全部同じとこの鉢です。うん、全部一緒に、はい、まあ常滑なんですけど水晶のこのやつで時代のノリっていうのをちょっと説明したいなっていうふうに思います。よくなんだろう時代が乗ってるねとかって動画の中で話出ると思うんですけど、はい、多分これを見れば分かりやすい、瞭然というような、おそらくなんか若い表情がこっちから順々に変わってると思います。うん、うん、こういうのはやっぱり人間が
長年持つ中でこういう手垢とか油分が鉢に付着したりとか、土の中の養分っていうのが染み込んだりとか、カルキがついたりとか、そういうので、黒っぽくなっていくんですよね、はい、で、なんか後ろなんか見てみるとこういう風にね、色が変わってきますけど、こういうのがやっぱり時代が乗ったような鉢っていう風に言われます。なるほど。かえってこういうような鉢だとまだね、サラというか新品のような表情をしてますから、これを徐々に時代を乗らしていくと、この鉢も同じようにこうやっていい表情になってくる。なるほど。これが時代の経過っていうところですね。で、なんか鉢自体も変わるんですか？やっぱり違うと思います、それだけ割れずにそのまま使えてたってことで、なるほど、焼き締めもいい鉢だなっていうような証拠になります。新品の鉢の方が高いっていうイメージされる方もいらっしゃると思うんですけど、はい、新品の鉢ほどすぐ割れるかもしれないっていうリスクはありますよね、逆に言うとずっと残ってる鉢っていうのは焼き締めが良くて、それだけいい鉢っていう証拠になるので、やっぱり古い鉢の方が価値は上がりますね。これはちょうど中間ですよね。ここからカルキがちょっと付着し始めたりとか、水晶炎、はい、これ床の芽ですかねっていう説明でした、はい、で今回はここに植えていきたいと思います。一番古いやつね、はい、花が4つなんだね。4つですね。まとめやすい。私も鉢作ってますから。その家庭鉢作家ですから。はい。持ってく？はい。はい、かわいい。かわいい。上からやっていきたいと思います。お願いします。はい。そしたらまずこの状態で抜けるか、ちょっと無理ですね。根かきでかき出していきたいと思います、はい、この時なんですけど、中の土を出すみたいなイメージの方がいいですね。ただ隙間開けるっていうよりかは、この中の土を出して、要は動くスペースを作る、で揺すって出すっていう。なるほど。鉢自体は半分ぐらいの浅さになるのかな。そうですね。そこが少し高上になると思います。これは根を見るのは初。そうですね。この木は、はい、だからどうなるか分からない。どうなるかが分からない。もしかしたらあれは無理になるかもしれない。ちょっともう少しをこのぐらいに起こそうかっていうような話があったんですけど、少しちょっとこの鉢との関係上、このままの角度の方がいいなと思って、このままでやります。角度はそんな起こさないと。起こさない。起こした方がより勢いは出るかもしれないですね、軍人らしさというか。すみません、やってしまいました。何？下起きてなかった。それ抜けないよって。そう、カット案件。いや、いいんだありのままを、ありのままをお届けすると。抜けた。元気そうですね。もうこんだけ動いて。そうですね、はい、じゃあちょっと低くしていく作業ですね。はい。でこういう木だと、まあこんだけ上根があるんで大丈夫だと思うんですけど、ほんとシャリが片側にあって片根しかないみたいな時あるんですよ、心拍、はい、そこはやっぱ気をつけないといけないんですよね。本当気をつけない。要は根継ぎしてあったりとかして、山木をちっちゃくした場合、この根継ぎした根がもう生命線みたいな時あるから、あそれ切っちゃうともう一発でアウトみたいなあるんで、結構古い心拍って気をつけなきゃいけなかったりするんですよ。なるほど。あ半ズボンめっちゃ飛んでくる。これあれですね、形跡かな。形跡、うん、入ってる。キリュウじゃないですか。
どうですか、浅さは。なんかそのまま植えた感じがありますね、うん、二重になってる気がする。前回そんなに根っこをさばかずに入れたんだなっていうのが、うん、ちっちゃくなりましたね。そうですね、下にも大きいのが出てないんで、うん、結構浅くはできそうですね。大きい楕円鉢に入ってたので横が広いんですよ、うん、後々丸に入れないといけないんで、この辺をより重点的に巻き落としていきます。はい、横の横に長いと。長いと。またちょっと入らない。そうですね。下のところがだいぶ立ってたんですね。入ったことは入りました、うん、入った、これで大丈夫だと思います。という感じで入りました。で今ちょっと前傾になってるんで、うん、この下に土を入れながら起こして、あの植え替えるような感じですね。はい、はい、じゃあそこは、そんなに高くはできないので、うん、しっかり地熱洗い土を入れて、心拍なのでそんなに極端に粗い土じゃなくても大丈夫なので、はい、細かい土、一段細かい土、はい、若干こういうふうに今なんか森入れて、今若干前傾になってるんでこちらサイドに多く盛ります。はい、でこっちが低くないように、うん、で根っこは入れ込むように入れます。一応仮止めできました、はい、で土を入れていきます。はい、でも根が伸びたら植え替え大変ですか、こういう袋っぽい感じが。うわ、ちょっとね、抜くのかね、時間はかかるかもしれないですね。ちょっと価格に吸収されますね。大丈夫、めっちゃ入る、入りますね。ここ入ってないです。水やりします。はい、はい、完成しました。はい、今回は心拍の、枝抜きを行って陣を作りました、うん、と少し大きくてがっちりとした印象だった鉢からこのような袋っぽいちょっと華奢な鉢に入れました。うん、心拍はこういう、まあ、高齢とか主齢の鉢に合わ赤の鉢に合わせるといいので、この赤緑
白のコントラストが浮き出ていい表情になったんじゃないかなというふうに思います。すごい良くなりました。鉢違うだけでね、まあ、だいぶ印象が違うかなというふうに思います。枝は1本抜きましたけど、はい、もう少し抜いてもいいかもしれないですね、うん、としたらどの辺なんだろう、とするともう少しここも行ってもいいかもしれないし、あとは全体的にこの辺のボリュームが多いですよね、うん、その辺はまた買われた方の楽しみというか、に取っていきたいなというふうに思います、ね、なるほど。とりあえずこれで完成ということで、はい、終わりたいなというふうに思います。ありがとうございます、はい、皆さんもこういうような枝を抜いて鉢の表情を変えてみて、より美しい盆栽にしてみてください。この動画がいいと思いましたら、チャンネル登録といいねボタンをよろしくお願いいたします。お願いします。Please subscribe and thumbs up. Thank you. バイバイ。ありがとうございました。はい。もうおまけ？おまけ。はい。一応遠視の浜野から、はい、つけといた文字に切っちゃえということで。うん、やっぱちょっとわざとらしいよっていう形で、ここのよりねシャリゲーも強調できるので、なるほど、もう来ちゃいました。ここにあったのがだいぶスッキリしたことによってより流れも出たので、うん、スッキリしてましたね、はい、いいかなと思いますというご報告ですね、はい、ちなみに、はい、コメント欄とかで来るかもしれないなと思ったんですけど、はい、足の位置が独特じゃないですか、うん、これはやっぱ浜野会長の、そうですね、こういうのが好きなんですよね、はい、ずらすって基本三本足とかっていうと、こういう丸足だと正面に足持ってくるんですけど、はい、浜野はちょっとそれを嫌うというか、うんうん、ちょっと両サイドに置きたいっていう思考なので、まあ、さっきも僕も聞きながらどっちにしますかって聞いたら、やっぱりこういう形を言ってたので、うんうん、こういう形に植えました。もうだから基本があるだけで、はい、別にその基本通りじゃなくてもいいってことなんですよね、うん、そうですね、よりちょっと安定感は増す、うんうん、増しますよね見せ方の話ですね、はい、そうですね、はい、というところです。というところで、はい、おまけでした、はい、チェリーブロさん、はいはい、皆さんも、ね、大宮公園に来てみてください、はい、来年、ね、来年来てください、はい、ありがとうございました、はい。Thank you.